ちからだと揺れがいまいちよくわかんねえな。ラジオネームタツボンさんからこんなメール。あきさん、レイナちゃん、スタッフさん、明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。てか、お久しぶりでございます。はい。全部小さい馬と書いてましてね。去年ラジオが壊れてから聞けてませんでした。年末年始に北海道に行きまして、あの日の点々点、遠い思い出の地に行ってまいりました。あの日、点々点、途方に暮れて歩いたあの道。